でまた一つ帝国の支配から解放できました。皆さんのおかげです。なんだか隊長になったみたい。ああごめんなさい。なぜ謝る。作戦は完了した。行くぞ。どうしました。王子も現れませんでしたね。アムレート、どうか力を貸してください。あの方と私たちは共に戦うべきなのです。奴は敵だ。何度も言わせるな。何度でも言わせていただきます。あなたが理解を示すまで。無駄なことはよさ。次に姿を見せた時は殺す。ダンファレストの戦いを制したユトランドは直ちに臨時政府設立に動きました。この時スレイマンはイプスリアの経験を踏まえてダンファレストに王子を立てたんですよね。長年行方不明だったという王子を探し出したという触れ込みで。でもそれは偽物だったことがリンデゴーア卿によって後に暴かれました。どうして誰もわからなかったんでしょうか。解放という言葉が一人歩きし始めた時期だったからです。ダンファレストの国民を導く指導者が必要でした。それはいずれブリタニアに渡す時までの仮初め。ルシ帝国とユトランド国民に解放を強調するものでもありました。いかがですか。私が申し上げた通りになったでしょう。念書です。戦争が終わった時ダンファレストはブリタニアのものです。本国の意思を伝えよう。バルキュリアを引きつけること約束するとな。このような交渉がたびたび行われていた。ルーシ帝国の力を削ぐことは列強の少なくとも一部の権力者たちと利害が一致する。滞在人スレイマンはその点を最大限に利用して奔走し列強からの協力を引き出し続けていたのです。それは主にルーシの戦力がユトランドに集中しないよう画策するものでした。なるほど。ユトランドという小国が帝国との戦争状態を維持できたのはそういう牽制が功を奏していたからなんですね。分析を急がせとは言いますが、ユトランドがダンファレストを落としたのは何か裏があるのかと思います。ダンファレストはかつて陛下がブリタニアと争った国。ブリタニアはこれをどう思っているのでしょう。まことに大使を招きましょうか。無用だ。どうせ何も言うまい。それよりイプセリアとダンファレスト双方で臨時政府設立の指揮を執った男、そやつを探れ。よい。少し派手に動きすぎたみたいよ。帝国もあなたに目をつけてる。これで奴らの目が節穴じゃないと証明されたな。人の心配より自分の心配をしたらどうだ。私は大丈夫よ。ルーシに戻るわ。彼が待ってる。陸軍に動きがあるらしいの。
探ってくるわ。勉強熱心ですね。良いことです。つけられてるぞ。こっちで引き受ける。ふざけるなこの野郎。ですから誤解なんですよ。そいつを信じろってのか。ああ。すみません助けてください。この人が乱暴するんです。おい話せ。おっとちょうどいいや。聞いてくれよお兄さん。当時の出来事から分かることもあるでしょう。あれ？あそこにいるのってダリルじゃない？うん、うん、おはよう将軍。うわお酒臭い。またジョルダーさんたちと朝まで飲んでたんですね。こんなところで寝てるのが見つかったら隊長に怒られちゃいますよ。硬いこと言うなって。お前らも早く飲めるようになっておじさんと飲みに行こうぜ。なあブルム、美人なお姉さんがたくさんいる店に連れてってほしいだろう。いや僕はそんな。恥ずかしがるなって。男の子だろ。まだまだ飲み足りないぞ。酒だ、酒を持ってこい。もうだらしないわねダリルってば。本体を退役する前は相当活躍していたってジョルダーから聞いていたけど、とてもそうは思えないわね。でもでもあの方の傷なんてすごい激戦だったって噂のブルガール軍との国境戦でついたものなんでしょ。英雄っぽくってかっこいいよね。あら、私は傷をつけたのはフランスエースとの撤退戦でしんがりを務めた時につけたって聞いたわよ。え、ブロイセンとの拠点防衛戦の間違いだよね。ん、全員聞いてる話が違うじゃない。ちょっとダリルってば、結局どの話が本当なわけ。その話か。そりゃあれだ、俺が女を口説く時に使ったネタが噂として広まったんだろうな。ネタ。女ってのは男の肌についた傷にドラマがあると喜ぶからな。口説く時には効果的なわけだ。あっちこっちで使いまくってたから
もう俺もネタの種類を把握しきれなくなっちまってな。さて、俺はそろそろ帰って一眠りするぜ。さらばだ若者諸君。もうやっぱりただのスケベな飲んだくれ親父だったわね。ジョルダー君の言うことも当てにならないね。お？これはこれはロメダール軍曹ではありませんか。ご無沙汰しております。おお、お前か。軍曹はよしてくれよ。お前ほどじゃねえが、俺だって血を昇進しているんだぜ。これは失礼しました。かつての記憶は忘れようにも忘れられず、つい昔の呼び名で。上官のくせにバカ丁寧なところも相変わらずだな。今の自分があるのは前線であなたに命を拾っていただいたおかげですので、よければこれから一杯いかがですか。おごらせていただきます。え、本当？悪いね。あ、今の人って本体のめちゃくちゃ偉い人だよね。うん、ダリルさんって本当にすごい人なのかもね。いや、でもまさかねえ。どうしたのさ、ヘレナ。珍しく暗い顔して。うん。ねえ、ブルム。私って、なんだか女の子たちの中で浮いてない？え？あ、そうかな。そうだよ。ブリギッタとティルダは親友だし、サラは姫様にべったりだし。なんだか私だけみんなと距離がある気がして。私だってもっと女の子たちと仲良くなりたいのに。どうしたのさ、そんなにくよくよしちゃって。そんなのヘレナらしくないよ。悩む前に行動するのがヘレナじゃないか。ブルム、そうよね。ヘレナ・アンデルセン、弱気は似合わないよね。よし、見ていてブルム、今日こそタイの女の子全員と仲良くなってみせるわ。まずは年の近いサラから。ファイトよヘレナ。サラ、エルシノワ大通りに買い物に行かない？可愛いお店があるの。え、私と？そんな、ブルム君に悪いからいいよ。サラもこれからオフィリアちゃんとお茶だし、待ってね。あ、そう。あ、なんのなんの。次はブリキッタに。え、これから武器の手入れを一緒に？うん、たまにはと思って誘ってみたの。どうかな。ごめんなさい、せっかくだけどもう手入れは終わってて。また誘ってちょうだい。いつもみたいにブルムと一緒にしたら。それじゃ。まだまだ。もう一人ティルダがいるわ。これから訓練？そう、よかったら一緒に。ブルムと喧嘩でもした？すぐ謝りに行った方がいいよ。じゃ。
ブルブのバカなんでか知らないけど全員にブルブのことを理由にして断られたわよ。僕どうして。わからないけどきっと絶対ブルブのせいよ。結局また誰とも仲良くならなかったわ。何がいけないっていうの。わかった、僕がみんなに話をしてくるよ。え、みんなに話すって何を。いつもヘレナに助けてもらっているんだ。たまには僕だって君の役に立ちたい。行ってくるよ。話って、ちょっとなんて言うつもりよ。ブルム、あの皆さん、もっとヘレナと仲良くしてもらえませんか。え、ヘレナちゃんと。もっと仲良く。別に冷たくしているつもりないけど。あれそうなんですか。でもヘレナが。ヘレナが何。そのつまり。ちょっとブルム待ってってば。ヘレナ、あなた、私たちに文句があるなら自分で言いに来たらどう。文句。とぼけるつもり。ブルムに私たちがあなたに冷たいって文句を言ったんでしょ。そうじゃなくて、私はただ陰口言うことなんて思わなかったわ。不愉快なのよね、そういうの。何よそれ、ブリギッタ、やっぱり私のこと嫌いなのね。こっちが悪いって言いたいのかしら。だってそうじゃない。何よ、私だってブリギッタの言い方きつくてたまにムカッとくる時あるんだからね。それは言われるようなことをする方が悪いんでしょ。ちょっと二人とも落ち着いて。すみません、僕が誤解を招くようなことを言ったから。あなたは黙ってなさい。そうやって甘やかすからこの子はダメなのよ。ダメって何よ。だからそのティルダさん、二人を止めてください。ティルダさん。もう怒った。ちょっと年上で美人で胸が大きいからって偉そうにしないでよね、おばさん。誰がおばさんですって。あんたこそ若くて可愛くてスタイルがいいからって大きい口叩くんじゃないわよ、この小娘。あんただって年は取るんだからね。悔しかったら二十歳過ぎてもその持ち肌維持してみなさいよ。やってやるわよ。ブリギッタが27でそのツヤツヤお肌をキープできているなら私にできないはずないもんねーだ。あなたとは一度きっちり決着をつける必要があるみたいね。それはこっちのセリフよ。武器はダメだよ二人とも。振り切ったのバカバカバカ、もう知らないんだから。はい、そこまで。邪魔しないでティルダ。二人とも気づいて、さっきからなんだかんだでお互いのことを褒めちぎっているということに。ん？あ、ほんとだ。そういえばそうですね。別に褒めたわけじゃないわ、嘘はついてないけど。私だって嘘は言ってないもん。私としたことが子供っぽいことしちゃったわ。で、結局何が気に入らなかったの。気に入らないとかそういうんじゃなくて、もっと私と仲良くしてよ。は？みんななんだか私によそよそしいじゃない。
い物も武器の手入れも訓練も一緒に行ってくれないし、そんなことされたら私だって嫌われてるんじゃないかって不安になるんだからね。あー、なんだそういうこと。別にそういうつもりじゃなかったのよ。ただてっきりあなたはいつもブルムと一緒にいたいのかと思ってね。え、僕？うん、だってヘレナちゃんとブルムくん仲良しだもんね。うん、二人の邪魔するの野暮だし。違う、ブルムとはそういうんじゃないんだってば。誤解よ誤解。そうですよ、僕たちただの幼馴染みで。ヘレナちゃんはともかく、ブルムくんはバレバレだよ。そんなちょっと何小声で話してるのよ。本当にそんなんじゃないんだからね。はいはい、わかったわかった、私たちが悪かったわ。え、変な遠慮して悪かったってこと。これからはもっと一緒にやりましょう。本当？うん、訓練も手入れも買い物でも。ブリギッタ、ティルダ。喧嘩終わった？じゃあお茶にしよう。サラ注文しといたよ。サラ、みんな、バカね、何泣いてるのよ。嬉しくて。もうめんどくさい子ね。なんだか僕のせいでお騒がせしちゃいましたね。たまには本音で言い合うのも必要ですね。ブルムくん、ごめんね。今日のお茶会は女子限定ってことで。はい、ヘレナをよろしくお願いします。おいしい？ヘレナちゃん。うん、おいしい。鼻水出てる。ちゃんと鼻噛みなさいよ。このクッキーおいしいよ。よかったね、ヘレナ。これは真実の物語です。何用だ？お前こそよくここを訪れる。死者に用があるのか？この者はお前の何だ？友だ。この者のむくろより激しい思念、この者を焼き尽くさんとする強い意志を感じる。意志だと？憤怒、あるいは怨嗟、その刃だ。詰まるところ恨みか。そんなもの一つや二つではないぞ。私はこの刃を知っている。
落ち着いたもんだね、近頃。みんな言ってるよ、生活がな、楽になったとさ。変わるもんだね。王家の方々はきっと安心してくれてることだろうね。王様に見てほしいもんだよ、今の暮らしを。いいお方だったな。わしらの声にも耳を傾けてくれたもんな。余がもらい受けたことは正解だった。これほどの働きをしてくれるとは、まさに武人の鏡よ。陛下。どうよ、アンチ・バルキュリア兵器はさらに進化した。スレイマンが勝ち取った3日間のおかげで精度も威力もさらに高まったぞ。見た感じは変わらないが。だから言ったろ、精度と威力、こいつで戦ってみな、すっげーから。使ってみよう。他の隊員の武器は？最終調整中だ。完了し次第まとめて隊本部へ届ける。期待してていいぜ。しおりさん、こいつ愛想よくないでしょ。でもさ、悪いやつじゃないからさ。昔はね、喧嘩は俺の方が強かったんだけどさ、なんかもうでかくなるし偉くなるしで、俺さ、こいつにはガンガン突き進んでほしいんだよね。苦しい体調だろうけど、まあ仲良くしてやってよ。頼むわ。頼まれました。良いお仲間をお持ちだ。彼ですね、孤児院の火事から生き残った5人の子供のうちの1人は養子に引き取られた先が町工場だった。養父が事業を展開し現在の規模に拡大した。もともと商才のあった彼は養父から仕事を学び、今やユトランド産業界において注目される存在になっている。そんなことを調べて何になる？だんだん分かってきたのです、隊長。この戦争を隠れみのに、もしや孤児院の事件の復讐を果たそうとしているのではありませんか。事件のすべてはもみ消されています。ルーシ帝国との同盟関係ゆえに、ユトランドが必要以上に反応した結果、不自然なほどにあなた方の過去は消され、孤児院のあった土地にはルーシ帝国が基地を築いた。そして戦争が起こり、あなた方は四将と皇帝に対して復讐を遂げる機会を得た。そうならば、サバンジュ氏が隊長の武器を強化し続けるのも理解できるのです。全ては皇帝に近づくための。やめろ隊長。この戦争、ユトランドが生き残るためには必要なことでした。しかし、復讐などという個人的なことを持ち込むなど。お前に何がわかる？世に復讐は何も生まぬと言います。何かを得るために俺たちは立ち上がったんじゃない。ただ怒りだ。俺たちの怒りにユトランドは何をしてくれた？誰も話を聞いてくれなかった。聞こうともしなかった。だから立ち上がった。大事なものが全て焼き払われ、
俺たちの言葉は消され、そこに生きた証は何もかも奪われた。奴らにとっても、ユトランドにとっても、俺たちはちっぽけな存在だったかもしれん。だが俺たちは、そこに生きていた。ひとときの気まぐれで日常を破壊された怒りは、消えるものではないんだ。話してくれましたね、隊長。力になります。ふざけるな。その怒りを国のために使ってほしいのです。復讐だけではなく国民のためにも。お前は何も分かっていない。この思いを共有できるのはあの炎を見た者だけだ。誰にも邪魔はさせない。二度と俺の前でこの話をするな。隊長、私は隊長の。やめろと言うんだ。お前のその何もかも受け入れようとする姿勢は不愉快だ。誰にも話しません。隊員たちにはもちろんのこと、オフィリア様にも。あの方はきっと止めようとするでしょう。私の動きをしっかり見切ってますね。だんだん剣と一体化している感覚になってきています。かっこいいこと言いますね。皆の足を引っ張りたくないのです。戦場に出るたびに迷惑をかけていますから。もっとしっかりしなくては。歌のことは何か分かりましたか？王家の発祥にも関わるようです。詳しくは私も聞いていないのですが、でも私の歌がバルキュリアに何らかの効果があるのなら、もっと高めないといけません。じゃあ剣の稽古の後は歌の練習？やります。それバレた？驚いたね。仕事できるんだな、あの男。それで何だって？ありきたりな言葉だけだ。復讐は何も生まない？ああ、手垢がついた言葉だな。ただ止められることはなかった。あ？うん。その怒りを国のために使えと言われた。お姫様には言わないそうだ。信用できるのか？兵士としては。なんだそりゃ。ただこちらに立ち入ってくることに躊躇がない。一番面倒なタイプだ。自分の言動を正しいと思ってる。似た者同士じゃないか、お姫様とその部下。これからどうするんだ？今まで通り接する。それしかないか。不安だな。俺たちのことはどこまで分かってるんだ？バジルのことは分かっている。参ったな。ボロ出すようなことなんかしたっけ、俺。厄介だな。スレイマンとバイオレットにも気をつけるように言わないと。素晴らしい。なあ、シュウィ、こいつの具合を早速試したいんだが。
私もだ。隊長、演習を行いませんか。サバンジュ氏にご協力を。なんだよサバンジュ氏って、硬い硬い。バジルでいいよ。バジル殿にご協力を願って。いいね、俺たちも仕上がりをこの目で確かめておきたいし、一丁派手にやろうや。まあいいだろう隊長さん。了解した。では手配しましょう。バジル殿、打ち合わせをこちらへどうぞ。おう。お疲れ様です。隊長こんにちは。よ、どうかされましたか。